え、本当？大丈夫かな？いいと思います。いい、いいと思う。この辺ちょっとあの音を鳴らさなければ。ちなみにお願いします。めっちゃ濡れる。まあ、今ややちょっと感じるのは床がちょっと高い。ここ膝がやや持ち上がり気味になるのと、この座面長がちょっと短いかな。はい、308乗ってる。はい、まずあのこれ私の多分ポジションになってると思う。自分のポジションに合わせてください。ね、あ、これパワーシート、これ GT はパワーシートがついています。あ、すごいすごいすごい、はい、あ、すごい、ちょっといろいろなんか すごい絵なんですけど、本当ですよね。大丈夫ですか？みんな濡れますよ、ね、雨の中今から市場インプレッションです。これちょっとどういう風になってて、そうですね、これあのちょっとツイッターかなんかでアップしていきましょうか。あの厚襟のメンバーと清田希と西本愛子と すごい見送りですよね。そうそう、すごい見送りになってます。はい、じゃあ出発しますか。はい、はい、あ、シート合いました。ちょっと待って、なんかもうちょっと、もうそれ背もたれよ。あ、そうそうそう、はいはい、ちゃんと合わせてからね、はい、さあそれでは焦らないで、ね、はい、行きます。はい、マッサージ機能は効かせていきますか。いいですか？そんなのは後でいいですか？いや、私は効かせていくことにします。わかりました。はい、じゃあ行きます。はい、方向し、まあ、自分の手袋と同じだからわかるね。あ、そうですね。はい、じゃあ行ってきます。行きます。ぶつけないでくださいね、最初から。いや、もう本当にドキドキします、ね、ここら辺の道知りませんから。あ、リカさん任せましたから。そういうことですね。あ、ちょっと待ってね、これ取れてないじゃん。はい、ちょっと待って、ね、皆さん、これあの割と取って出しの音声なので編集ほぼしておりませんので、これちょっと待って、ね、聞きづらい部分があるときはご了承ください。これほぼ編集したくないんですよね。そうですよね、時間がないので ね。さあ、今ちょうど FM 三重の駐車場から私、はい、出発しようとしております。はい、今 FMA の駐車場から出発しようとしてますね。はい、結構、ね、難しいんですよ。なんか今カメラがうまく回ってなくて、そちらで電池が、ね、ないのかもしれない。おー、もうすっごい滑らかなのがすでにわかります。わかりますか？はい、びっくりしております。あの普段 DS3 に乗っているものですから、はい、そうですね、やっぱり ある程度ガッタンみたいなのはね、うん、こう感じたりするんですけれども、その歩道と、なんていうの、車道のガタつきみたいなのあるじゃないですか、はい、ガタって、はい、あれが全く感じない。そうなんです、びっくりした今。あのですね、これ GT っていう高いグレードを今日持ってきたんですけど、はい、GT になるとホイールのインチが18インチって1個大きいインチになるんですね、はい、でタイヤの厚さが今薄くなるわけですよ、はいはい、そんだけこう吸収する部分が少なくなるってことは、まず乗り心地が悪い方向に働くのは、そうです、ね、間違いないんです、うん、なんですけども、うん、まさにプジョーの足回りで路面の音としなやかに超えていってしっかりしてるっていうですね、もうまさにプジョーの猫足がこの308しっかり受け継がれていて、私ね GT ねちょっと不安だったんです、乗る前の。あ、そうなの？不安だった。うん、ひょっとして硬いんじゃないかなとかね。でもね、それはもう本当に全然覆してくれた。ね、あのよかった。 FM 三重周りの道ってもう、うん、はい、しょっちゅう走っているので、はい、しかもいろんな車で今まで走ってきたんですけど、はい、こう一番滑らかに感じますね。あ、最新の車だもんね。いや、こんなにスムースなんだって今ただただ驚いています。 1.5 のディーゼル、ひょっとしてエリカさん運転するの初めてかな。あ、そうかもしれない、ね、ようゴーカーさんそんなことを覚えてますね。多分だってあんまりないもん。ないかも。ベルランゴ乗ってる姿を見たことないしさ。ベルランゴは運転はしたんじゃないかな。した？ほな乗ってるか。ゴーカーさんいない時に乗った？乗りました。ほなら乗ってるね。うん、乗りましたけど、うん、またね、うん、やっぱり車で違いますからね。そう。あー、すごい快適。あの、うん、私が乗っていた308、はいはい、あれは 2.0 のディーゼルだったと思うんですけれども、ね、うん、全然こうまた足回りが違いますね、また別物ですね。そうです。ただあれの時にもコンセプトは、うん、その運転していて思わず笑顔になってしまう車、うんうん、その運転のしやすさっていうのがすごく前面に出ていた車だったんですけど、はいはい、そう、もうそれをはるかに凌駕する。そうなんです。いや、びっくり。いい車でしょ。いい車ですね。このままこれ名古屋に帰ってしまう感じですけど大丈夫ですか？大丈夫じゃないです。まだ収録してませんから。私何のために来たかよく分かんないです。いやー、その右折左折のところの、うん、とか車線変更の部分とかも、うん、本当にこう気持ちよく小回り効かせてくれるっていうのもあるし、いやー、すごいなー。
気持ちいいでしょ。気持ちいい。あ、運転してんのがすごく楽しいです。わずかなこのいつもの道ですが、うん、そうやってこうガラリと雰囲気を変えてくれるっていうか、いつもの道の景色が変わるね、うん、変わる。でこの新しいね、あ、そうね、ナビがそこにも出るようになったんです、うん、メーターのところにね、うん、でデザインなんかはこれもガラッと、これを先端を押すとね、いろいろ変わるんですよ。あ、この方向指示器の、そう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 、先端を押すと、うわすごい 3D、 3D じゃないけど、うん、3D のように見えるような演出だね、うん、そうなの、液晶の変わり方が。これでもあの半導体が不足してなかったら 3D になってた予定なのよ。あ、そういう感じなの。そうなの本当は208みたいに。で実はこの間あの最初に入ってきてたあの仮の車はね 3D になってたの、うん、なってたんだ、うん、でも実際に販売するものは 3D じゃないんだけど、うん、でもね、うん、まあ 3D じゃなくても全然いいんだけど、うん、でもちょっとなんかさ、うん、ナビゲーションが簡素化しすぎてない、うん、あ、これはねここの道路がねあんまないから簡素化してるように見えるだけ、うん、私もそう思ったんだけど、 のどかな道じゃないか。そういうことそういうことあの都会に行けばねしっかりちゃんと出てたから安心して。あ、そういうこと、そうそうそう、これは怒られるよ本当そんなこと。のどか仕様なのね。そう、のどか仕様です。のどかエリアを走ってるのどかエリア FM 三重の周りは本当のどかですから、うん、いいですね。いやすごいね、あの、はい、一つの画面に、うん、そのいろんな情報が、はい、しかもこうシンプルに乗っかってるのがすごいですね。そうですね。はあ、すごい。だからあっちこっち見なくていいよね。まあもちろん。そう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 、うん、そう。だから本当メーターのとこちょっと目線下げれば、うん、ナビの情報が見えるっていうのはすごくいいしね。よくできてるんですよ。よくできてますね。すごいこれ。いやー、そのもうね欲しくなっちゃった私昨日から借りてて。そうよね。何日ぐらい乗ってますか。昨日から。あ、昨日からか昨日の午前中借りに行って、うん、まあちょっと乗って、で今日はあのオートプラネットまで行ってまた帰ってきて、うん、あ、帰ってきてって FMA まで来てね、うんうん、どれぐらい乗ったのかな、多分200キロぐらいも乗ったんじゃないか。スポット、勝手にスポーツモード触り始めてる、いろいろ勝手にやり始めますね、びっくりしたなんか言ってもらえますか五箇さんが喋ってる時にあの、うん、スポーツモードに勝手に変えました、うん、変えた。あ、まあ、これもね設定できるんですけど今これ赤になってますけどね、あ、なるほど。でもね、やっぱりね加速するね、するでしょ、うん、気持ちよくなるね。でもねこれはね、あの音はね、音の演出はなさそうなんですよね、昨日から見てんだけど。そうね、今音が何か変わるわけじゃないですね。そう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 。でもなんか全体の表示、うん、あの液晶パネルから何から全部真っ赤っかになるんですね。そうそうそう。でもねこれね変えれるの。あ、これも設定、演出、うん、逆にもうノーマルで赤にしたい人は赤にもできるし、うん、そうなんだ。そうなのよ、いろいろ細かいよ、ここの色だけでも6色ぐらいか7色あるしさ、この横のアンビエントライトがあって8色ぐらいあるしさ、ね、もうねどうすればいいのって感じ。あ、そういうこと、うん、スポーツ、ノーマル、エコと3段階のモードはこれも前からありますね。そうですね、それ継承してるんですね、うん、ただそうね、あのちょっとこうあのいい意味で安っぽい感じの、あの増幅音がないのが、ね、あの洗練されているけど私的にはちょっと寂しい、寂しい、ツッコミどころが、ね、そうね、減っちゃった。確かにね、確かに確かにいや、ま、それぐらい進化してるって意味ですけどね、うん、まあでもねもうノーマルで乗ってても十分、いや十分ですよ。エコにするとちょっとおっとりかなとは思うけどね。あ、そうなんだ、うん、今回ねこれオートワイパーでオートにしてんだけどね、なかなかねいい検知機能でね。あ、ねえ、うん、これオートなんだ。そうなの。あ、あの今までの正直オートワイパーって反応めっちゃ薄かったですね、うん、そうですね、うん、いやあの結構溜まってるよ水溜まりみたいな、うんうん、何もかかわらずあんま動かなかったけど今回はすごい、いやすごく絶妙な、ね、絶妙感じなのよ、うん、ちょうど欲しい時にちゃんと振ってくれますね、うん、そうですね、ですか。いやでもすごくいいね、あの再始動する時もすごくいいですね、うん、滑らかでしょ、滑らかです。これねポッとね押すとね360度カメラもこう出るようになったんですよ。あ、本当これ今前のが映ってるけどね、で T 字路なんか出たい時には横をちゃんとよく見えるかっていうのもできるしね。そんなカメラで360度の映像をちゃんと映したってだ、ちょっとやっぱり目視で見にくいところもカバーしてくれるってこと。そうそうそう、サイドの拡大もできるしね、幅寄せね、左も右もね。え、すごい進化してる。すごい進化してるでしょ、うん、何これこれが308なの。そうなの、
いやなんかほらもっと508とかにしかつきませんみたいな機能じゃない？そうそうそう、そうでまあ508にもあったけど、508もここまで映像も綺麗じゃなかったしね。あこれすごい綺麗ですよ、うん、すごい今回綺麗になって本当感心したしちゃった。いやこのまま録画機能があるんだったら録画してあの、うん、なんとなんかの映像で使いたいぐらいですね。何に使う？なんだろうプロモーションビデオ。そうだからねまあ本当にまあいろいろなね仕掛けがあってね面白いの。面白いですね。感心した。いいですね。まあ、うん、あのもちろんセンターの液晶パネルがタッチパネルで操作ができるっていうのは、うん、割とね今最新の車であれば主流になってきている機能ではありますけれども、うんそうですねはい、これ私シトロエンプジョーでは初めてじゃないかな、うんうん、初めてね、うん、そうもうねこれラジオで話しにくいから難しいんだけどね、うん、ここのねアイトグルっていうのがまたこれ賢いの、ね、よ。あそう、うん、これはまあ気になる方はご家庭見てください。そうですねそうラジオでこれ画面でやって実際そうしきれないのでイエーイ。何したあスポーツモードでしたね、うん、ちょっと今車がなかったので、うんうん、加速してみました。音はやっぱり変わらないよね。いやちょっと変わってる変わってるよ。いや多分それはね、うん、あの変速してないからエンジンが高鳴ってるからそう感じてるだけだと思うよ。あ増幅はないかも。そう増幅はない。あブレーキをね、うん、あの踏んだ時も、うん、賢い感じで速度を落としてくれるね、うん、あのねな滑らかに落とすとかっていう感じじゃなくて、うんうん、私が操作してる以上の賢い操作をしてくれてる気がする、うん、本当は何言ってくれるか分かんないけどね、うんね、これね、うん、多分放送で使えないから使えないところをはっきり言うと、うん、今ちょっと急ブレーキ気味にしたのよ、うんうんそうね、にもかかわらず、うん、急ブレーキ感ゼロっていう、ね、あそういうことね、使えるこの話は、うんうん、そういうことね、うんまあ、あのゴーガーチャンネルの動画の方は全部使えますけどね。あ、ですか、うん、そうそうだから今急ブレーキしたのに急ブレーキになってない、うん、急ブレーキっていうか強めのブレーキ、ね、強めのブレーキやね、うん、そうだもう一回言い直そう。強めのブレーキをいやいや編集しないよ。嘘だ編集しないよ。強めのブレーキをしたのに、うんうん、あの体がカクンってならない、ね、ならないっていうことね。そういうことね。いやこれって結構すごいことだと思うんだけど。まあまあそうそう扱いやすいっていうのはね大事なことだしね。ねえ多分普通のあの車好きの皆さんはあんまり言わないんじゃない、うん、こういうこと。うんそうかな。どうしたんですか国産車仕様の体になってますね。そうね。輸入車乗ってらっしゃるの。輸入車毎日乗ってますよ。ねえ。いや運転がさらに上手くなった気がするわ。あ本当なんかいつもそんなこと言ってる気がするけど、うん、言ってるどんだけ今上手い人なのかなと思うよね。今結構マックスで上手だと思う。私すごくスマートに運転してる感じがし、うん、あの本当賢く運転できてる感じがする。あいいねすごい。あの結構無計画に、ねうん、左回ったりしてたんだけど、そういう感じじゃなくてちゃんとゆったり回ってくれるので。なるほどね。レディオキューブ帰ってきたね。すごい。はい、うっかり名古屋に行きそうでしたけど、ね、帰りました。よかったよかった。今からちゃんと収録するんですね。はいこのガタつきもほら、はい、そうこれいいよね。感じさせないね。そうなんだでエリカさんにはね、そのね、新しいその音声認識システムをちょっとやってもらいたいね。はい、音声コントロールっていう機能がありますので、うん、私が今言っちゃうと聞いちゃうといけないので小さい声で言いますが、うん、OK プジョーって言ってください。大きい声で。じゃあ行きますよ。はい。OK プジョー。なんか言って。あ、なんか言うの？何を言うの ？FM ミオを聞きたいとか。FM ミオを聞きたい。足りません。ダメだ。今のはダメ。やって。これちょっと解読曲変えようか。あ、な曲変えといてだ、ね。変えといてやろうか。うん。岸田総理大臣。はい、じゃあ行きましょう。はい。OK、プジョー。FM ミエ、聞かせて。78.9 に変わりましたよ。ほんとだ。うまいこと動かなくて。なんか聞いたことになる人。ややこしい、ややこしい。ややこしい、ややこしい、ややこしい。あの、ただエリカが喋ってる別の番組が今流れ始めてるタイミング的に。ややこしい、ややこしい、ややこしいけど、うん。あ、すごいですよ、今。うん。OK、プジョーで。そう。って言ったからまた反応しちゃったじゃん今。音声認識ができるんですが、そうでもちろんナビの設定とかもできるんですけど、うんうん、例えばエアコンでちょっと今室内が暑いなっていう場合あるじゃないですか、う
暑いって言ってください、さっきの言葉を言った後に。わかりました、わ、はい、かりました、いきますよ、うん、OK プジョー、暑い。ちょっとね、もうちょっと間を上げて、オッケープジョーって言ってビグビグってなってからっていう、もう一回お願いします。はい。オッケープジョー、暑い。風量を弱くしましたって。おかしいでしょ。日本語が下がる、これでちょっと出てくる言葉とあれがね、マッチしてないんだけどね。そうですね。ちょっと日本語が弱い。弱いの。感じですけど。そう。でも温度が今下がりました。要は暑いって言ったから温度が下がったんですね。うん、だ風量を強くしてっていうのもいけるかもしれない。ちょっとやってみて。はい。うん、OK、プジョー。風量を強くして。あ、風量を強くしました。うん、出てきました。出てきました。強くなりました、ね。すごい。いろん、うん、プジョーマーク、あの、新しいエンブレムのライオンの顔が出てくる。出てくる。なんか、可愛くヤッホーって感じじゃないんですね。そう、さりげない。さりげなくスタイリッシュに出てくるんですけど。そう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 。で、またね、この、気象の方に映像が出てくるんですけれども、うんうんうん、イラストなんですが、はい、本物っぽく、そうですね、車内の雰囲気が、雰囲気が出てて、車内の快適性を、うん、アップさせましたよ、うん、みたいな雰囲気になってますね。そう。他にはこれ、OK プジョーで何ができるんですか？あとね、ナビゲーションの設定もできました。私、もう現地にいるからできないかな、一回言ってみましょうか。はい。OK プジョー、三重 FM 放送株式会社に行きたい。っていうと、もうこれご案内しますって言って、もう FMA のルート案内を始めるわけですね。もう今目的地で目的地ですって言っちゃったけど、あ、じゃあちょっともう一回言っていいですか。どうぞ。 OK プジョー、 OK プジョー、プジョー三重津に連れてって。ちょっと情報が古いね。古いですね。うん、ちょっともう一回言いましょうか。いや、おかしいにしようか。はい。いきます。OK、プジョー。プジョー、三重四日市に連れてって。ピュージョット三重四日市へご案内します。言いましたね。ちょっといいですか、はい、あの、文句を言っていいですか。言った方がいいと思います。あの、プジョーって言えてなかったんですけど。言えてないですね。言えてない。ピュージョーって言ってませんでした。言ってましたね。ちょっともう一回これ大きい、音量大きい上がります音量。どうやってやるのかな、言ってる間にできるのかな、ね、これだと、エリカさんの声が大きくなっちゃうし。そういうことね。いや、できるはずなんですけど、ちょっと、OK、プジョーって、もう一回言ってください。OK、プジョー、プジョー、三重四日市へ連れてって。三重四日市周辺にプジョープジョーサービスプジョー中古の検索結果が今大きくなったんで、今大きくなったんで、キュージオット三重ツアブルーブドサイトです。しつこいですね。強制終了。はい、はい、もう一回言ってください。はい。OK プジョー、プジョー三重四日市へ連れてって。キュージオット三重四日市へご案内します。ピュージョーと言ってましたね。言ってます ね。これは問題なんじゃないですか。変えた方がいいですね。うん、そうですね。ね、これはちょっとあの、ちょっとこれは言わせていただきたいやつですね。ちょっとしたらエリゴーのためにこれを突っ込まれるためにこういう風にしてあるのかもしれない。なるほどね。細かいですね。細かいし、私たち向けてピンポイントですよね。いやー、芸がすごいですね。すごいでしょ。まあ、他にもいろんなね、音声認識システムはついてるんですが、うん、はい、まあ、私も昨日借りたところなので、他どんなところまであるかよくわかんないんだけど、うん、まあでもナビの設定、まあ、今言った、なんだっけ、何やって、エアコンの設定、うん、それから、あと何言ったっけ、その前は何だったっけ、一番最初言ってた。放送局とかね。あ、ラジオ、そうそう。ね、ラジオ、ね、ラジオとか、あと、うん、曲名もいけたかな。あ、ひょっとしたら iPhone と繋いでたらいけたかもしれない。ちょっと間違ってたらごめんなさい。そうですね。まあとにかく幅広い音声認識システムなので。こういったシステムも 308GT であればついているということです、ね。そう。これ要はね、いろいろこう、ディスプレイがついてそっちで触りながら運転してるとやっぱ危ないじゃないですか。確かに。音声でやることで、もうね、
自分は前の方を見て、集中できるということから、こういうのがね、採用されてるわけですね。素晴らしい。いや、それにしても、インテリアとかエクステリアのこと全然言ってませんけれども、はい、インテリアはね、もともとプジョーやっぱり何台も乗っていましたので、はい、そのプジョーの、スタイリッシュさとシンプルさ、はい、これを継承した感じで、はいはい、さらに、はい、なんて言うんだろうな、はい、さらにこう機能的に、うん、まあ、なんか来た、なんか来た、何この背中の無音とかなんか動き出した、動き始めました。マッサージ機能を今動かしてみましたけどね。本当ですね。これもね、メニューがね、すごく増えて8種類ぐらいあったかな。そのマッサージのやり方、そう、腰に来た。キャットポー、交互になんか上から下からやるの。それからウェーブっていうのは下からこう上の方、左右のね、硬さでね。でストレッチっていうのはこう言葉で説明しにくいね。これこういう動きっていうのがディスプレイに出るんですよね。なるほどね。うん、こう全体を非常にまんべんなく押してくれてる感じでしたね。そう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 、今のは8個のこの押す仕掛けがあるのかな、うん、8種類あるの、8点、8点、その押しポイントがあるわけですよね。そうそう、で多分メニューも8種類ぐらいあると思うよ、うん、っていうね、こうマッサージ機能なんかもすごい細かくなってるし、うんうん、なんか結構至れり尽くせりな車になってる、ね、至れり尽くせりになりましたね。これがでも確認ですけど、308。そうなんです。で、その、最高級グレードではない。まあ、はい、このディーゼルの中では最高級グレードですね。ですね、はい。にしてもね、そんなにこう、手の届かないお値段ではない。うん、そうそう。これは本当にプジョーのそのコスト以上の魅力、うんうん、お値段以上の魅力っていうのがすごい詰まってますよね。そうですね。あとなんかね、このグリーン、はい、カタログなんかで一番使われている、はい、そうですね、エクステリアグリーンなんですが、はい、写真で見たときはすごく新緑の若々しいグリーンだと思っていたんですけど、ゴーカーさんが FMA にこの車で到着した瞬間、うんうん、まあ、曇り、なんなら今ちょっと雨が降ってる状態なんですが、はい、すごくね、抹茶の色ですね。そうですね。うん、これはなんか、こんなにイメージ違うもんなんですか？そう、でもオリビングリーンっていう色で、これは苔っていう意味らしいんですよね、はあはあ、でフランスの石畳の間から生えている苔をイメージしてもらうと、確かに日が照ると、あ、このプジョー308の色を見ると、ああいう色だなっていうのは分かるということで、営業の桂山さんが言ってたんですけど、もうその話をするとね、皆さんグリーンにするっていう方が多いらしいですよ。だよね。だってお天道様の元と、またこの、曇天の時と、こんなに表情が違う車って、ある？なかなかない。ないですよね。見たことないよね。あ、これはね、いやー、まずいな、次。まずいでしょ、これ。これまずいですね。まずいなよ、これ。買っちゃいたくなるね。結構真剣に買っちゃいたくなっちゃうね。なっちゃうの。なっちゃった。あっそう。あっそうって感じだね。これやばいなぁ。だってケチの付けどころがない。別に私ケチつけたいわけじゃないけど。さっきケチつけてたじゃないの。ペルリオットって言ってんのでケチつけてる。いや、あれは絶対おかしいでしょ。おかしいね。だってプジョーの車なのにプジョーが言えてないって絶対おかしいじゃないか。これも相当直していただきたいところですけど。ね、いや、もうそんな、もう恐れ多いですよ。ね、こんなにすごい車が。驚いちゃった。進化っていうか、なんだろう、運転してる人たちが、どうしたら気持ちよくなるかって、おもてなしの心が考えられてる車だなって感じがしますね。ね、うん、一言で言うと、それは快適性になるんだろうけど、なんだろうな、すごく運転支援をしてくれてる感じがするね。支援はね、相当なもんです。相当なもんですよ。はい、わー、これは、もう文句のつけどころがない、はい、気に入りましたね。エリカオブザイヤー。早いです。決定です、これは。決定。はい。いや、うん、いい車でした。いい車でしたね。ありがとうございました。ゴーカーチャンネル。今ノーマルモードで走ってるんですが、このノーマルモードで走っていても、時と場合によって、コースティング状態に入りますね。ですからエンジンブレーキをかけずに割とこう惰性で、走っていくことができるというのは、まあ、C4 でも、あったポイントなんですが、この車も、そうなっているようです。一回ここでスポーツモードにしてみましょうか。スポーツモードにすると、まあ、これ今設定でもともと赤くなってた、ステアリングが気持ち重たくなった感じですかね、でもそんなにむちゃくちゃ重たい感じにはなりませんが、
今音を聞いていただいた通り、前この GTK についていたエンジン音を増幅するというような機構までは今回ついてなさそうですね。もちろんその変速がしにくくなると言いましょうか、低いギアで引っ張るというような感じですから、エンジン音は割と高なる感じですね。でも音自体はなかなかスポーティーな音で、いいし、こう回るフィーリングもですね、ディーゼルの合には軽快感があっていいと、まあ、この軽快という、言葉が非常にこの 1.5 リッターのディーゼルは、マッチしてますね。ここ大きなギャップがあります。今ちょっと速度を乗せて走りましたけれども、うまくこう揺れをスパッと抑えるんですよね。このあたりがやっぱり、プジョーの足回りですね。でこの辺りはちょっと荒れた路面に入ってきています。ノーマルモードで今走っていますが、これがねこの18インチのホイールであると思えないぐらいこううまく路面の音速をマンホールの上なんかわざとこう走りたくなるように、越えていくんですね。で路面のここら辺りは結構ざらつきがあって、このざらつき自体もなかなかうまく、シャットダウンしていると思います。ただまあ、速度がやっぱり落ちてくると少しこの18インチらしいですね、ざらつき感みたいなものがちょっと感じられますかね。3,40 キロぐらいまで乗ってくるとそれが あまり感じられない。 4,50 キロですかね、 4,50 キロぐらいになってくるとそれが、いい感じで、超えていってくれるというような感じです。こういう乗り味はやっぱりプジョーじゃないとなかなかできないなという感じがやっぱり強く感じられますね。この辺もずっと荒れて、まして、次なんかも大きいマンホールデコボコを越えたり、するような場面なんですが、もうすぐあります。左側だけに大きいマンホールがあります。デコボコここです。こういうところの越え方は、まあ、これ私毎日自分の仙台の308で乗っていて、あのマンホールを越えるときに、あ、いいな、いい乗り味だなといつも思うところなんですが、この新しい308の18インチも、全く同じ印象で越えることができる。これはやっぱいいなと思いますね。私の乗っている308に比べればこの車は2インチもタイヤのホイールのインチが大きいわけですから、味としてはもちろん大きく変わるはずなんですけれど、そこを変えずにちゃんとプジョーらしい乗り味を、残しているという点がやっぱり素晴らしいところだなというふうに言えますね。はい、今高速道路時速100キロで流れていますが、ワイパーのウォッシャー液を出してみて、水の流れがどうなるかっていうのをちょっとテストしてみましょう。このワイパーアームから実はウォッシャー液が出てくるというのはなかなかいいですね。流れてきちゃいますね。もう一回やってみましょうか。今は割と短い時間だったんですけれど、もうちょっと長くしてみましょう。超えてきちゃいますね。実は C4 シトラインの C4 をした時にそれが、実はその前のそれまでの PSA の車は割とこっちに流れてきて、今ご覧のようにバックミラーのところにも水がかぶっちゃってバックミラーが見にくい、のがあまりよろしくないなというふうな話をずっとしてたんですが、 C4 はそれが直ってたんですね。で今回これ見てみると308こっちに流れてきちゃってますね。でこれがなんでかなっていう感じがします。もう少し、せき止めて、上の方に流すのか、してもらった方がやっぱりこの後方視界、雨の時なんか水がこっちだと流れてきちゃいますからね。これはちょっと日本向けには改善してもらいたいなというふうに感じます。高速道路乗るちょっと前から一回燃費計をリセットして、走り始めました。今26キロ走行して平均車速は時速45キロ、燃費は1リッターで 24.3 と出てますね。ですからやっぱり高速道路を走っているとディーゼルっていうのは相当燃費がいいというわけです。で、まあ、撮影の都合でエンジンかけっぱなしにしちゃったりしてる場面も多いんですが、
この車借りた時からの数値を見てみますと、今平均車速が時速31キロ、290キロ走りましたが、1リッターあたり 16.9 というようなもので、まあ、この 16.9 というのはかなり過酷なエンジンをかけっぱなしで放置してたということがありますので、まあ、うまくいけば20、まあ、高速があまりなくても20ちょっと手前ぐらいで、どうも行きそうだなという感じがいたします。で、まあ、約今300キロぐらい乗った印象、まあ、300キロも乗ってくるとやっぱりいろいろ見えてきますね。まあ、見えてくると言ってもネガティブなところっていうのは非常に少なくて、いいところばっか目につくというような感じですが、まあその前にやっぱりちょっと気になるところもなくはないので言っていきましょうか。まあ一つは今申し上げたこの水が流れてくるというところは一つ気になるところです。でもう一つはこれも前言ったと思うんですが、ブラインドスポットモニターの表示が、小さいんですね。ちょっと一回後ろから車が来てますから、左へ寄って抜いていってもらうときにどう光るかってやってみましょう。それからこの車今回ロングレンジということで、かなり前の段階から光るというようなことになっています。どれぐらい光りますかね。今ここで光りました ね。でも表示が前と同じような赤いというかオレンジの小さい丸で、これがねもうちょっと大きい表示になってくれると嬉しいなというところがあります。それからメーターも液晶で非常にこれ今回いいっていいんですが、いろいろこう自分で内容を組み合わすことができるんで、いろんな表示ができるんですが、いろんな表示ができる割にちょっと面積が小さいかなと。で、例えばメーターをこうデザインを見てみても、やや端っこのあたりに余りがあるんですよね。そこはプラスチックで覆われちゃってる。そこまで、もし液晶だったならばもう少しこうぎゅうぎゅうにいろんな情報がこう詰め込まれてるっていう感じじゃなくて、もう少しゆったり感があって良かったんじゃないかなという感じがします。例えば先に出ている508とか、あのあたりよりも見た感じでは面積が小さいんですが、出してる情報っていうのは非常に多いんですね。ナビゲーションの表示もできる、トリップメーターも出せる、先進運転支援も出せる、速度タコメーター出せる、まあこれはデザインいろいろ変えられるから、まあまあデザインによってはというところなんですけれども、もう一回り液晶が大きいとよりこう見やすくてよかったかなという感じはしますね。まあでも気になるのは本当にそれぐらい、今ちょっと時速100キロで走っている時のロードノイズ一回聞いてみてください。黙ってみます。こんな感じで、まあ、ロードノイズはやっぱりオーディオをかけていないとそれなりに聞こえるんですが、まあまあどの車乗ってもこれぐらいのロードノイズは聞こえるかなというふうに思います。で、時速100キロで今平坦なところあたりだと思うんですが、エンジン回転を見てみますと、8速のギアで、今エコモードで1500回転、このモードではもう変わらないのかな、ノーマルモードにしましたが、ノーマルモードでも1500回転ですね。7速で1900回転、6速で、2300回転、5速で2800回転、4速で3400回転、3速には入りませんね。で、このマニュアルモードで高いギアに入れないともったいないですということで、まあ、アドバイス機能みたいなのがついてますね。ブレーキランプの、アニメーション表示も出るというようなところも今までになかった、ちょっと凝った、ポイントかなというふうに思いますね。で、あとは今、右の
の方向指示を出してこう追い越しするときにも、まあ、これはもう先代からそうなんですが、加速体制に入ってくれますので、この滑らかな、流れっていうのはいいなというふうに思います。まあ、あとは乗り味もいい、そしてインフォテインメントも非常に使いやすい。で、私はやっぱりこのアイトグルーがすごく気に入りました。自分の好みのショートカットを作ることができるということで、極めてこれ使いやすいですね。エアコンなんかも、もう好みの21を設定しておけば、それ20ポット押すだけでいけるっていうのは非常に、便利だと思いましたし、まあよくできてますね。今回の308に関しては本当に、先代オーナーが羨ましがる、内容だと思います。で、Apple CarPlay で、Google マップをした時にも、もうディスプレイも大きいですし、ディスプレイ自体が綺麗なので、すごくこう見やすくなっているというのも、これは羨ましいなと思って、見ています。まあ、今回は多分まだこの先400キロ、走行距離で400キロを超えるかもしれませんね、乗ることになりますが、しっかりどういうものかっていうのを味わってですね、また行きたいと思います。まあ、とにかくちょっと、悔しいですが、新しい308、先代オーナーとしては相当欲しくなってしまう、欲しくなってしまった、1台だったなというふうに思います。この車にはバックカメラのところにですね、ウォッシャーを出すという機構がついています。で、まあ、どう出すかというと、リアワイパーのウォッシャーを出すとそれが効くようになるようです。一回やってみましょう。わかりますか？今これきっとその雨が降った時に水を飛ばすとか、いうのにも使えますし、まあ、汚れてる時に使えるんですかね、こういうような機構が用意されています。はい、前も308の鉱石試乗は軽くやりましたけれども、まあ、グレードが GT なのでまた違うものですから、せっかくですから撮ってみることにしました。久しぶりに運転手はドライブレコーダーの田村さんに来てもらってるんですけども、まあそうですね、可もなく不可もなくというところで、まあ言うほど広くはないです。膝回り空間はこんなところでも、ここはね、こ うまくえぐられてるから狭苦しい感じはそんなにはありません。ちなみに前席は私のポジションに合わせてあるところであります。アームレスト出しましょう。アームレストこう出すと、これはなかなかいい感じの高さですね。で、ここがカップホルダーで、なんかここはスマホをこう立てることがこう好きですね。なんかこう立てるにはなってるんだそうで、ずいぶんスマートフォンホルダーが、多い車なんですけれども、まあ、こんな感じになっています。頭上空間はこれ拳縦に1個入って、これがなかなかいい空間ですよね。しっかりとこのグリップは4つついてますし、こういうライトも、つけることができるようになっています。まあ、背もたれの角度自体も、まあ、大きな不満はない。まあ、もうちょっとリラックスしたい場合には寝かせたいなという感じはしなくもないですが、まあまあこの手の車だったら、まあ、これでいいんじゃないかなというふうに思います。で、乗り味に関してはもうこれはまさにフロントシートに乗った、印象と似たような、似たようなというかほぼ同じ、こうシートは前席も後席もやっぱりこうシトラインほどふわふわしてなくて、面で支えるような印象のシートになってまして、この辺りもとても気持ちいいです。で、確か私の乗ってるのにはついてなかったはずなんですが、エアコンの吹き出し口がちゃんとこう用意されるようになりまして、後席でも快適にこう乗れるようになったっていうのはいいところですね。ちょっとこの前席のシートバックが割とこう高い位置で、ちょっとね、こうね、開放感っていうのにはちょっと欠けるかなという印象があります。まあ、やっぱこのハッチバックモデルは後席をそれほどこう多用するというふうな、認識ではないのかもしれませんね。やっぱり SW の方をメインに、していきたいというふうに思ってるのかもしれません。ちょっと窓ガラス一回開けてみましょうか。ここまで開きますね。ほぼ全部開きますね。ですから非常にこう換気も
ぐたくさん、することができるっていうのもいいんじゃないですかね。この辺ももう今乗ってますが、乗り味に関してもこう後ろで、跳ねるような感じもないですし、気持ちよく座れます。まあ、今ややちょっと感じるのは床がちょっと高い、ここ膝がやや持ち上がり気味になるのと、この座面長がちょっと短いかなという、印象はちょっと受けますね。まあこれはハッチバックの車だから、まあそのあたりはまあしょうがないっちゃしょうがないのかなという気もしなくはあります。まあやっぱり快適性がもう前席がやっぱり一番、まあ視界感覚も含めてですが、ですけれども、まあ後席でも大きな不満は感じられないという印象です。今回4日間で530キロほど試乗をいたしました。新型のプジョー 308GT ブルー HDI ですけれども、燃費をまずご報告しておきましょう。走行距離527キロ走りました。ただこちらは結構撮影でですね、エンジンかけっぱなしにして撮影をしたりしてたもんですから、ちょっと過酷な条件だというふうに思ってください。1リッターあたり 18.5 キロ走っておりました。平均車速は時速34キロです。で、まあ、撮影のないごく一般的な乗り方をしたものも撮りまして、それは走行距離264キロ走りました。平均車速は時速40キロで、1リッターあたり 21.2km、リッター20キロを超えてきたというところはさすが、この 1.5 リッターのディーゼルだなというふうに思った次第でございます。で、今回 308GT ブルー HDI 乗った私、3つのポイントを冒頭に取り上げましたけれども、まずは GT とアリュールの違いというところですが、前回の超速報ではアリュールをご紹介して、安い方のグレードですね、だったんですけれども、まあ、今回 GT で特にやっぱ心配してたのはタイヤがですね1インチ大きくなるということで、扁平率も 40% というふうな低扁平タイヤになるもんですから、これがどうかなと思ってたんですけれども、乗り味に関してはもうまさにプジョーの猫足で、不満は全くなかったです。乗った印象も私はあんまり大きな違いをあり得ると大きく違った感じはしなかったので、まさにこれは安心して、GT 選べるなというのも良かったなと思います。それから何といってもやっぱ装備ですよね。特にシート周り、パワーシートにシートヒーターにマルチポイントランバーサポートと呼ばれるマッサージ機能、エンジンを切れば乗り降りしやすいようにシートは自動で下がるし、メモリーも2名分ぐらいできたと思うんですが、そういったところがとても使い勝手もいいし魅力的だなというふうに思いましたね。それからもう一つは高速道路で特に白線の中央を走るようにステアリングをアシストしていく、レーンポジショニングアシスト、これがアリュールにはなかったんですが GT にあったっていうのはやっぱこれロングドライブで効くなと思いましたね。もう一つ夜いいなと思ったのがマトリックス LED ヘッドライト、細かに、ハイビームにしてくれるんですが、308のグラスでここまでつくようになったかと思っていろいろ感激したんですけれども、まあそういったこともあって、もう装備を見るともう明らかに私は、GT にどっぷりハマってしまったというようなところでありました。で、二つ目、先代モデルとの違いですけれども、まあこれはアリュールの時にも申し上げたんですが、まあ、まさに正常進化でありました。で、今回500キロを乗ってですね、その後自分の車に乗り換えてどうかなと思ったんですけれども、乗り換えて大きな不満というのはやっぱりありませんでした。もちろん細かい装備を見れば新しいモデルの方が運転いいんですけれども、車としての基本性能、エンジンの印象、ブレーキのフィーリング、ハンドリング、乗り味、そういったところで、先代モデルにこう大きな不満を見つからなかったということは、逆に言えばそれだけ正常進化だったんだなということが改めて感じることができました。いろんな装備を見るとね欲しくなりますけれども、まあ私が買った頃はもう最終モデルで値段も安かったりしたもんですから、まあそういうこと考えれば全先代モデルでも十分だなという印象ではありますけれども、まあお金にもうちょっと余裕があって買い替える余裕があるんだったならば、新しい車、それも GT を選びたいなというふうには思いました。それから3つ目が、プジョーアイコネクトと呼ばれる新しいインフォテインメントシステム、OK プジョーと言って音声認識やるんですが、まあ、これは正直な話言うとですね、最初なかなかうまくいきませんでした。特に目的地設定の時に FMA に行く際に、最初実はこのオートプラネットでやったんですが、それうまく取れませんでね、途中で走行中に、いい加減にやったらちょっと違う言い方をしただけで聞くようになったんですね。だからそういうこともあるので、まあどういうふうに言えばこの車は言うことを聞いてくれるのかっていうのはちょっと感覚を、ね、得なければいけないというところはありました。でもう一つはですね、いろんな操作できるのは大変良かったんですけれども、エアコンでこう温度設定を下げたいというふうな指示をした場合に、
動作はちゃんとしてくれるんですが、画面に表示する内容が、風量を弱くしたという別の内容が出てきたりしてたんですね。そのあたりはですね、もう一回ちょっと、音声コマンドと画面のマッチングをですね、インポーターの方でしっかりやってもらって、おかしいなって思われないようにしてもらいたいのと、まあ、これは多田エリカさんも言っておりましたけれども、プジョー三重四日市行きたいと言っても、ペウゲオットとか言ってたんですね。そのあたりも、もう少し、精度の高い日本語にするとか、まだまだ改良すべき点はたくさんあるなというふうには思いましたけれども、使い勝手がいいのは、まあ、間違いなかったですね。いろんな面で、便利でしたから、まあ、うまく使いこなせばいいんじゃないかなというふうに思いました。またナビゲーションも、コネクティブのナビなかなか良かったですが、まあそれだけでちょっと不安という場合には、Apple CarPlay でセンターには Google マップを載せながらダブルでうまくこう道路の状況を見ながらですね、やっていけるという点も、まあ、そんな使い方する人いるかどうかは知りませんが、なかなかいいんじゃないかなというふうに思いました。まあ、エリカさんとも乗って、他の方にも見ていただいて、とにかく好評だったのは今回乗ったオリビングリーンという緑色、これがね大好評でありました。苔という意味だそうですけれども、苔に光が当たった時は確かにああいう光り方をする。暗いところで見ると非常に深みがある、そんな美しいグリーンで、私もこのグリーン、サマラチ選ぶんだったらこのグリーンを選ぶかなというふうに思って見ておりました。そんなわけで、今回は長編でございましたけれども、308ご購入を考えている方に何か参考になればなというふうに思っております。気になる方はぜひホワイトハウスグループのプジョーの各お店にお越しいただいて、試乗車もあると思いますから事前にご連絡はいただいた方がいいですけれども、実際にご体感なさってください。それからゴーカーチャンネル、まだチャンネル登録してないよという方はチャンネル登録もお願いしたいですし、この動画高評価ボタンもぜひどうぞよろしくお願いいたします。ということで今回はこんなところにしたいと思います。また次回の動画をお楽しみに。今回もゴーカーチャンネルをご覧いただきましてありがとうございました。